なんちゃってレタスシューマイを作りたいと思います。このはんぺんビニール袋に入れます。これがねめっちゃ気持ちいいのよ。今回はなんちゃってレタスシューマイを作りたいと思います。このレタスシューマイなんですけれども、一度テレビでちょっと紹介をしたんだけど、その後すごい反響があって作りましたっていう人も多かったので、改めてご披露したいと思います。では行きますね。材料なんですけれども、レタスシューマイなので、このレタス、この青々した、スーパーで買ってきた時に周りの緑の1枚2枚捨てるとこあるでしょ、それの方が実はすごいいい色が出ます。シラシラしてるやつ、これでいいの。これを食べましょう。それと豚のひき肉、これは 100g です。玉ねぎみじん切りにしておきました。中玉半個ぐらいですね。生姜、これもみじん切りです。チューブでもいいんだけど、生のものを使った方が香りはいいと思います。あとは台所の片隅に余ってしまっているようなこの桜エビね、これ、それと片栗粉、めんつゆです。あとは肝心なのが、なんでなんちゃってシューマイなのかというと、例えば生のエビのすり身とかだと結構コストもかかるし大変でしょ。その代わり使うのははんぺんでございます。はんぺん、はい、私実ははんぺん料理得意です。ではいきます。まずビニール袋、ビニール袋に桜エビ、ビニール袋に入れました。でこっちにも桜エビあるんだけど、全部は使わないでください。後で使いますので、これをこんな風にね、そこまでうんと粉々にしなくてもいいんだけど、これぐらい、結構粉々だな。そしてここにはんぺん、はんぺんって美味しいよね。煮ても揚げても焼いても美味しいし、このはんぺんビニール袋に入れますね。そしてここで今度ははんぺんを、ここ注意点なんだけど、結構空気を入れてこうやってやってるとパンって割れちゃったりするので、空気を抜くような感じで、こんな感じで、これがねめっちゃ気持ちいいのよ。これやってんのが、なんだろう、このみにょみにょ感、やってみてくださいね。これね、なんか結構ボソボソな感じにこんな風になっちゃうときは、下に置いてまな板の上でこんな風に混ぜていって、はんぺんを潰してくださいね。チョップのトップのようにやってってください。これ肝心、結構ここでもういかな、めんどくさいなと思わず、なるべく潰してください。細かさ的にはこのぐらい、こんな感じで潰してね。ここに次はひき肉 100g、 玉ねぎのみじん切り、先ほども言いましたけど中ぐらいの玉ねぎの半分ですね。はい、みじん切りと言いましょう。生姜のみじん切り、なかったらチューブでもいいからね。そしてここに味をつけたいと思います。味付けはめんつゆです。めんつゆ大さじ1杯、この分量だと大さじ1杯です。はんぺんを2枚使いたい場合はこれは2杯になりますね。大さじ1杯入れていきます。そしてさらにぐにょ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 、どんどん混ぜていきますね。これもさっきと同じように少し空気を抜いて、はみ出さないぐらいにしながら、このまな板の上でこうやって混ぜると結構混ざりやすくなる。時々開けてトントントン、これだったらもうテレビ見ながらできるでしょ。ポイントはよく混ぜること。時々開いてトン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 、もう一回混ぜて、ビニールのなんか角っこのところにね、玉ねぎがこう溜まっちゃってたりとか、こういうところにね、それを出してあげるようにして、この角っこに玉ねぎとか溜まってるとちょっと後で困るのよ。いい感じかな、こんな感じかな。そしたら下に集まれ集まれして、ギューギューギュー1箇所に集めておいてください。そして空気をしっかり抜きながら縛っておきます。これをちょっとだけ寝かしておいてください。このまま冷蔵庫とか入れなくていいです、このままです。次、レタスはだいたいこの分量だと 4、5枚、太めでもなく細めでもなく、でも細い方がつきやすい。あんまり太いとね、後でシューマイの周りにつけるときに剥がれやすくなっちゃうんで、うまくやってみてください。で、なんで周りのよくスーパーで買ってきて捨てちゃう部分がいいかっていうと、料理で仕上げたときに緑の色がねすごい綺麗なの。あそこ腐ってないしね、食べられますからね。次、お水です。この中にレタス全部一回入れます。で、水にくぐらせます。これくぐらしてるだけです。次、この一回くぐらせたレタス、こんな風に水切ります。もうザルとか使うのめんどくさいんで、ザルとかはもう全然使わなくていい。それでキュッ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 とこんな風にしておいてください。ちょっと水が残ってるぐらいが一番いいです。水をくぐらして、水を捨てたレタスに片栗粉大さじ2杯、
だいたい、だいたい適当でも大丈夫。2杯。しっかりまんべんなくレタスの周りにつくように。なぜかって言ったら、片栗粉がのりになるので、こうパラパラパラっていう風になるような、こんな感じで混ぜておいてください。では、お皿の上に行きますよ。はい。だいたい8個ぐらいで作れたらいいなと思っているので、この上で半分にして4等分。もう手でなんとなく自分が分かるようにしといてみてください。こんな風に、こんな風に、こんな風に。はじめにこういう風に分けてしまうことでやりやすい。私はこんな感じにちょっと分けました。見えるかな？ここでなぜさっきこの角に玉ねぎがあっちゃいけないって言ったかっていうと、ここを切ります。もうちょっと大きくしてもよかったかはい、そうするとにょーんって出てくるからね。そしてここから手のひらに乗せてくるくるくる、ちょっと穴開けておいてください。そこにぎゅーこうなる。それをここでキュッキュッキュッってやって、そんなに難しくないです。こんな風に、こういう風にする、周りにつくように。もう海苔がついているので、これがシューマイになりますからね。ちょっと1個だけできたけど、こんな風に鳥の巣みたいな感じ、わかる？これをちょっとやっていきますね。手の上に乗っけてくるくるってやって、そこにぎゅーで、この種が余っちゃったら、シューマイの皮があったらシューマイの皮でね、できるし、シューマイとかの時に周りに野菜を飾らなくても、で、飾った野菜ってなかなか食べないし、なんか一緒にこの飾ったレタスとか食べさす方法ないかなと思ってね、それでこれを考えてみました。春キャベツが美味しい時は春キャベツでも美味しいかもしれないですね。こんな風に。こんな風にね。こんなに余ってるじゃんって思ったら、これをもっとでかくする。上からシューマイの皮だと一回包んでしまうともう形成ができない、その大きさでしかできないけど、このレタスシューマイのいいところはちょっと余っちゃったなと思ったら後からこういう風に足すことができる。すっげーいい感じ。ちょっとこんな風に、これかな。それでなぜ桜エビを、残しといたかっていうと、ちょっと綺麗そうな桜エビ最後上に乗せてあげます。もう台所でほら余ってそのまま時が来たら捨てちゃいそうな桜エビもこんな風にちょこっと飾るだけでなんか豪華に見える。レタスを水で一回くぐらして片栗粉をまぶしたんだけれども、それが海苔の役目になっているので蒸すことも考え、少しこうお水をね上からかけていってください。これお肉がちょっと入ってるんでね、ひき肉がね、蒸すという役目をね、そうすることで周りのレタスがピタッとくっついてくれる元でもあるので。ではラップをかけます。はい、ラップをかけたら600ワットの電子レンジで5、6分チンをします。600ワット間を取って5分30秒スタート。夏場とかこれ大葉のみじん切りとか入れたらもっとさっぱりして美味しかったりとか、この種の作り方をビニール袋に入れた分量と材料、それだけしっかり覚えてくれれば、いろんな応用方法が、そのままハンバーグみたいにして焼いたりとか、ごま油で焼いたりとかして大根おろしで食べたりとか、冬場今度は鍋につみれみたいな感じで入れたりとかしてもすごくふわふわで美味しいですし、ちなみにサンドイッチに挟んでも焼いてそれでもすごく美味しい。あ、いい匂いがしてきた。はい、様子を見てみます。わあ、完璧だと思います。間を取って5分30秒でやってみましたけど、こんな感じになってますね。おいい感じ。このレタスが分かるかな、片栗粉でこうやってほらまとまるのが。でここで広がってるやつを直してあげてください。こんな風に最後にお水かなんかをこうお醤油でもいいし、からし醤油でもいいし、お好きなやつを。はい、今日ははんぺんと残っている桜エビを使ってなんちゃってレタスシューマイを作りました。これは実はエビのすり身ではなくはんぺんなんですね。ぜひ真似して作ってみてください。はい、今回はなんちゃってレタスシューマイを作ってみました。いいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。ぜひ作ってみてください。